お待たせいたしました。この電車は下り高川行きワンマン電車です。この電車の入り口は進行方向運転室後方のドアです。お降りの際はご乗車区間分のしっかりありますので、ホーム側の運転席をお願いします。その際、乗車券中野町駅は山佐醤油の工場に囲まれており、電車を降りると醤油の原料、大豆の代わりになります。勝利で工場に行った方はこちらでお降りくださいませ。ホームで段差になっておりますので、お降りの際は気をつけてください。次は竹本堂。そして年に数回公開されるお宝は全国的にも有名です。また水揚げ量日本一を誇る銚子漁港第一中央市場方面へはこちらでお降りください。次は元銚子、上り銚子、本銚子、京葉東和薬品、元銚子でございます。降り口は左側です。運賃は進行方向運転士の方の表示器に表示されます。くださいませ。駅舎内には地元の小学生がデザインしたステンドグラスが展示されています。次は元銚子、上り銚子。ご乗車ありがとうございます。電車は緑のトンネルと言われる銚子電鉄で一番人気の区間を走ります。電車の一番前、運転席の前方を見ると、まるで海の中を走っているようなメルヘンチックな景色を見ることができます。次は笠上黒ハエ、髪の毛黒ハエ、笠上黒ハエでございます。降り口は左側です。この駅には係員とリポートタワー、第3号市場方面へはこちらでお降りください。ご乗車ありがとうございました。次は笠上黒ハエに停車いたします。この駅では時間調整のため約3分停車いたします。出発の時刻は12時32分です。この駅には駅係員がおります。お降りのお客様はお手持ちの乗車券を駅係員にお渡しください。まもなく笠上黒ハエに停車いたします。
いたします。皆様でございます。降り口は進行方向、運転士後方のドア左側にです。先やその向こうに見えるフェンスがあります。小山風の並べます。心が多くていいです。また、お客さんです。選定されている日本屈指の名灯台で、東映の映画で有名なオープニング映像は灯台南側下の岩場にて撮影されたものです。大水路の台はお忘れ物ないようお気をつけ願います。お手持ちの乗車券は降りた駅係員にGracias.
涼しくなった時からガスだもん。乗れますね。6時25分発で。こんなに警察ついてる。